なんか、妹にね、別にほら、桜になって入札してくれっていう意味じゃなくてね、こんないいリアドルがあったとよ、今入札、今出品中よって出したわけ、LINE 伝えたわけ。ただ、なんか熱くなってね、私ね、これずっと探しとったやつって言うわけ。で、その時点で、もう12万いくらかなっとったわけ。でもまあ15万8000ぐらいまでにしとったらって言っとって、そしたら、結局あれよあれよというまでにもう29万8000になったもんやけどね。まあ妹諦めたんやけど。まあそんな、もっと早く言ってるみたいでもよく考えたらさ、な。ネットのオークションとさ、このいわゆる七、ね、仕様ってかなりあれだよね。そうそう。だけどあれね、まただから向こうの余震がさ、やっぱオークションってヤフーとか出てきた時って、やっぱ相手がね、どこまで信頼できるかっで、そて。れでね、それでブログとかしたいなと思ったわけ。でもとか。最近はさ、その信頼度まで含めてさ、過去の取引実績そうとそうかそう、一あれ応になってきたらね。分からなくてじゃん。それでもまだ、やっぱあれだもんね。ちょっと抵抗感ある人はあるもんね。で、それで、要は、個人だとさ、いつ消えてもおかしくないやない。でも、店舗でもう逃げも隠れもできんわけやな、ここにある店で、うんぬんとかやったらね。ただそうなると、いや、よくね、お客様からも苦情言われるけど、だけこういったなんやけど、ほら、自分が業者やけんね、その個人が危ないよって言い方は、ちょっと個人にもちゃんとした人おるけんね、まあ、そうだね。言えんけど、一応、リアルなお店があってね、そこが何年も続きようお店で、そのもう要するに普通にあるとかいう店はね、逃げも隠れも新車れんから、もしミスがあったもしたでも、それはボン店やけんね、何とでも対応してくれるから、一応それは一つの基準にされたらどうですかって言い方はするわけ。ね。ほら、もしやり取りがもしあれだとしても、それはたまたまこれに増えてだけっていうだけであってさ、そんな、騙そうと思って使用したわけじゃないよね。それよりも今、空き家が多くて、要するに、なんか、鍵をね、不動産屋さんが、いちいち不動産とか持っとったら、ほら、本当に見たいって言った人が、見に行くのに、ほら、ロスになるよね。だけ、なんか、そういう、こう、ボタンで開くような鍵とかを、こう、結局、設置しとったりするとかやったら、その悪い人がそれを見てさ、あ、あれで開くなっていうのは、4桁の4桁でパチッとしたら、鍵が出てくるみたいな。だから、それで見といてさ、で、要するに、下見は普通に終わっといて、そこで結局、なんて言ったらいいと、空き家で取引するみたいな人。だからそこに物が届いたら、ね、お金を送らないままみたいな。でもそれでもさ、入金の確認、代引きとかですること自体はもう間違いないよ。もうお金の、要するに、ヤフー簡単決済な決済が終わってとか、ね、入金の確認ができて初めて送るっていうので、まあでもね、日本の通販って先に物が来るもんね。基本的には信用の上に成り立ってるからね。だけど、オークションはね、もうやっぱり黒船でね、そり外ゃそからうだ来たよ。ものだと。っていうので、外国仕様で考えない関係。お金払ってからね。そうですね。だから、でもね、こんなのにはさ、よくノウハウとかには代引きにしましょうって書いちゃうわけ。でも今度はね、代引きする人の今度は意地悪な人は、私たちがそうやろうねと思って代引きするじゃない？だから受け取り拒否しちゃうわけ。だからほら、返ってくるやん。だから送料分こっちが持つ。いたずらないんです。だけもう代引きはしませんみたいになっていく。そんな攻防あったよ、やっぱり。だけあとは、ネットバンキングは怖かったわけよ、昔は。なんかネットバンキング怖いと思ったら、ほら、お金の入金が確認ができるのっていうのが、今やったらできるわけない、それで。で、それを導入するのに抵抗があってね。今どうした？いや、もう、しまあ、しそうてだよる。ね。それはしてる。で、それこそだけど、あんな、もう少し、こんなに円高なら、もうちょっと円高になったら、ね、だけど、これとかでドル買ったりとかするよ。そうだよね。だけえ、住みしんとこ？そうそうそう。それは証券なのか。あ、だけど、まずはネット銀行にしといて、で、それを、こんなもっと下がっただけ、もう一瞬100円切ったりするやない。そしたら、円をパッてドルに変えたりとか。これは妹にも教えたと。最先端行ってるな。最先端は最先端はいや、だけ、お店ものといや、ね、個人のやつは分けとうよ。もちろん。それ証券。だけど、住信 SBI ネット銀行の上にあるんだよね。そうだよね。それで、なんでこんなの知ったかっていうと、これ、ハイブリッド預金っていうのがあるわけよ。ただ、それ安いっちゃん。ああ、高いっちゃん。利息、あれが。利息がいいっちゃんね。普通預金なのに0.3%とかくれるとけね。出ないよね、そんなのね。ないもんね。どこに探したって。一応、妹にね、自分のお小遣いを少しでもこう貯めて、なんかちょっとでも、しょうがったらこれが一番いいよって言って。ね、やっぱそういうのね。で、株はね、はっきり言って、ちょっと苦手なんよ。あんまりやんないほうがいい。
ですよ。あ、こうなで、どんな職業の人かって明かしていいと。いや、僕はね、その業界の。業界の2です。業界の2。そうそうそう。でね、じゃあさ、待って、あ、そうそう、あのね、このいとこはね、まあちょっといろいろありまして、要は、うちと母が離婚したんですけど、ね、離婚してでもちゃんとうちの母にね、年賀状を出してくれるいとこだったんですけど、うちの母がね、ああ、清志君はやっぱ心があるね。要するに、そうね、そんなこと関係なく、ほら、挨拶状を出してくれるね。で、母ものすごく清志ちゃんはやっぱ、ああ、清志ちゃんはやっぱ心があるねって。うん、ありがたいです。いや、ほんとほんと。いや、だけで、ほら、うちの母が亡くなったというときにね、ちょっとほら、そういう心の交流を教えてくれたけどさ、うん、やっぱ、つながったっちゃねと思ってね。いや、でも数少ない、血のつながったね。そうそうそう。人類です。そうそうそう。ね、そう。でも誇らしいですよ、そちらの家系がすごくご立派だと。すごい、やっぱりちゃんと勉強する下地があった。ないないない。勉強せずにそこまで行く。いや、もともとダメじゃない。してるんだけど、してるんだけど、やっぱ、なんかそういう流れがあったじゃん。うん、流れが。どんな流れ、なんか、勉強しとかない感じ。そうそうそう。受験戦争みたいなのが一番激しかった時代とかあるから、ね、でもそれでもほら受験戦争に負ける人もおるよ、うん、ちゃんとその一応行けたのはお二人とも、うん、まあでも他にやることがあったじゃん。あ、本当？なんかこの頃おっしゃるもんね、ほらゲーマーでゲームで一応ほらご飯食べようとした人たちは今ゲーマーって言うらしいけど、自分は要するに勉強に逃げましたっていう人もおったよ。なんか博士みたいな人、若い子が、じゃあ僕は勉強に逃げましたって、他にすることがなかった。それに近いな。いや、本当はさ、若い頃からさ、あれやりたい、これやりたい、こういう夢あるってさ、思ってさ、それに向かって努力してるような人間ってさ、世の中にどんだけいるかってさ、そうはいない。いやいや、だけど、とりあえず、何もする、わからんけど、とりあえず勉強しとこうってなった時にね、ちゃんと一応でも、それでも結果出せるって、なかなかそんな誰でもおるわけじゃない。うん。まあね。ただね、うちの妹も、ほら、この。この、うん、このさ、ね、この子もほら、その子さ、オタクの後輩なんだけど、ね、でもこの子ね、で、今ね、今高校生よ、ね、で、これなんか、あれよ、ロンドンに、あれ、今ね、外国に留学しようが嫌い、ほら、向こうに姉妹校があるっちゃろ、あ、なんかそれの、ね、今度はそっち側からまた交換留学生がこっちに来とうみたいな、へ、なんかそんなことしとったみたいけど、ほら、今、結構当たり前なんよ、インターナショナル。インターナショナルなことさせるのは、もうどの学校でもそうよ、うん、今は。もうどれでも。で、え、上の子は上の子はこっち、上の子はこっちで、下の子がね、この子はね、なんかワンモノみたいなこの子と好きなもんやけどさ、うん、もうだけ私のもうもらった若い時の着物全部この子に出した時、ちゃんと選んでね、自分で、そう、懐かしいな、ちょっと連絡してみようかな、うん、してみて。で、この子がさね、もうほら高校生やね、だけ、将来何になりたいとって聞いたら、いや、まだ何も決めてないっつうわけ。いや、でもさ、なんかほらあるやん、普通その実現せにしても、なんかこうこんなのになりたいみたいなこと、要するにちっちゃいことはこの時はこんなこと言おったこんなこと言おったみたいな、なんかそれも言うてくれんもんやけど寂しいわけ、おばさんと。きっとね、多分ね、世の中ね、いろんなものを選べる世の中になってて、多分なんかさ、いやだけどさ、ほら例えばあるやん、こう、だけこんなのになってみたい、あ、そうって、なんかほら会話は成立せんわけ。それが多分それがいっぱいありすぎて、わかんないんじゃないの、いや、例えば昔だったらさ、大工さんになりたいとかさ、ね、鉄道のね、運転手になりたいとかさ、わかりやすいあれだったじゃん。俺やっぱり外国行きたかった、外国。あ、外国行きたかった。うん、外国行きたいというか、外国と日本以外のところでいろんな仕事をするっていうので、じゃあ、あれよない。外国、望みは、あ、外国官になりたかった。俺ね、小学校、外交官のあれ、将来の夢、外交官の書いてきようから。いや、私ね、自分でもその時ね、外交官ね、何やってる人あんまりよく分かってなかった。ああ、いや、だけど、私、能力的にあるんやったら、外交官って、やっぱ、素晴らしい仕事と思うよ。うん。うん、ごめん、ミーハーかもしれんけど、アマルフィの時、特に思ったわ。映画の。小田君の映画。国と国をつなぐとか。そうそう、それとか、あとほら、法人を守るみたいなさ。勘違いした。もうだって、ほら、だってあの人もそうやろ、ほら、高橋是清も外交官やったわけやね。で、そういう、おもろげに、なんか、こういうのやりたいなってのあったけど、でも現実はやっぱ違うんだよね。高校ぐらいからさ、いや、ちょっと違うなと思ってた。
いやでもそれでもなんだかんだ言いながらそんなにかけ離れてなかったやん。結構外国で仕事してるねんとかいうのは全然。いや結局俺でも外国はまあ出張とかいっぱいやるけどさ、うんうんやっぱうん、そこまでこう食い込んでみたいな仕事じゃないってこと。それから言ったらやっぱそこどっちかというともう日本にいずに外国で生活したり、ね、日本にはたまにしか帰ってこないさ、うん、そういうのを25年前にそういうのがもっとやな30年以上前に一瞬そういう夢があったけど、いやそれから言ったらタコ職人になったあのおじちゃんはちょっとそっち側やったよね、うん、芸術としてはある以上一応ムーだってあそこにねイタリアのあの島のところにおっしゃってそこで要はね活動しようとしたわけやけん、うん、そういう意味ではそんな切り口もだけど今からもないわけじゃないやない別にまあね、うん、まだ、うん、さお互い先長いそうその別にだから絶対ないわけじゃないやない、うん、だけど私とかもずっと深お茶を深掘りするってことは逆にもインターナショナルになっていくっちゃこれが逆に、ね、もうちょっと次あれだな、うん、今あと10年後だからちょっと夢一個見つけて、うん、近くにハロマチ2って作ります。ハロマチ2その2がある2ね。いいよ、ね、違う思考で面白そうやね。俺はあのどっちかというと素人向けであでないと素人のクレームの方がびっくりするクレームがあるとようっそーみたいな、うん、ほらなんかなんていうか昔のほらあのユニクロの宣伝じゃないけどいっぺん来とうけど来てからお兄ちゃん返品みたいなさ あの世界なわけやけど、ね、悪いことや考えるといっぱいやる。そう、うん、いやでもどの仕事でもあるやろ、うん、やっぱりまあでもそれは淘汰されるけどです、ね、そう、うん、あの社内的にもそうでも最初に考えてちょっとやるやつは得するんだよ、うん、そういう悪いことはね、うん、でもそのでも長続きはしない、うん、その得っていうのがさ、うん、ね長続きせんやんやっぱりその、うん、要するにねみんなから結局ビエって要するに何も言われんでももう淘汰されていくわけ、ね、そうそうそう生き方そのものが淘汰されるわけね、うんいやありがとうございます。もうこんなひょっこり訪ねてきていただいて。いや、ちょっと、うん、じゃあお店拝見しとかなきゃ。そうね、じゃないとね。うん、そうそう。だけど、この子たち必ずね、お盆には来るけんね。あ、ちゃんと帰ってくる。帰ってくる、必ず帰ってくる。で、あの、1日だけは高校生になったけん、あのうん、アルバイトが一応 OK だけん、うん、この子は見るわけ、2回目、うんで。まだ中学生けん、彼女はね、あのうん、したくてうずうずしようみたいな。なるほど。しかしなお子も全然変わってないな。変わってない。全然変わってない。いいお母さんになっちゃう。サブラってさ、私に似たの。なんかちょっと似てる。ほら、吉住系のなんかほら、うん、ね、いとこたちにいそうな顔してた。なんかあれじゃん。ちょっと、あの、商売にたけてそう。いやそれがさ、やっぱりさ、サラリーマンで育っておったらさ、うん、電話もろくに取れんもんね。いらっしゃいませばいい気だもんね。そうなんだよ。ね、なっていくっちゃんね。そう聞いてないからさ、そういう。あの親がそういうふうなやり取り。なんかこんなのってやっぱ人がしようのを見聞きして覚えるもんね。あのこうしなさいって言われるでもね、うん。それはあるね。ね、それはあるね。うん。だけやっぱ人が、あの、つかずにじゃあの、人、環境で人って育つけんね。環境ってほぼ環境だよって言うけど、やっぱそうやなと思う。いや、でも確かに今の話はそうだよね。電話なんてさ。うんああいう商売だったらさ、お電話ありがとうございます。春町の何々のやつとかで普通にワン、自宅でかかってきたら、はいってしか言わんもんね。普通ね、うん、そういうのに触れてるわけじゃん、ちっちゃい頃。そうそうそう、私たちはね。うん、そうそうそう。だって今の普通のサラリーマン家庭は無理よ。で、サラリーマン家庭が増えとうけんさ。最近、いたずら電話あるからさ、最近電話って、俺電話かけてきてもさ、お前、なんでお前、おしずみですって言わねえんだって言って、ガキの頃からさ、自分の息子娘さ、うん怒鳴ってたんだよさ。あ、もう言わなくて。最近は言っちゃダメなんだってね。うん、だってその結局誰さんっていうのが分かるから。そう。だけどその個人のうちはね、そげんなっとんもんやけんね。しかもほら簡単にバンって玄関負けたらいかんやない。ああ、そうだね。ね。だからもうお店やるよってことも丸腰で世の中におるってみたいなもんやけんさ。うん、ね、どの商売でもそうやし。うん、そこで育つことさ、やっぱりそうじゃない場合、お家はもともと商売しておったかもしれんけど。うん違ってくるよね。まあそれはしょうがないよね。何の話しようと。忘れた。いやあとで。よしこが外交官に本当はなりたかった。いやそれでね。子供の夢。妹にあのだから朝倉にさね外交官とかないとかって言ったら全然その気ないって言うわけよ。今は魅力ないよな。あそっか。世界
外交官なくなってす、ね、今何が魅力があるでも仕事できるから自分のさ、うん、意思があればさ、うんうん、だから外交官っていう職業にちょっと僕は一瞬憧れてたの、うん、でも違うんだよ、まあ、最近はもうあの日本飛び出してねいろんなことやりたいって思う意思があればさいろんな職業だっていっぱいあるわけ、うん、だけどそれこそほらインターネットで発信すればいいわけやけ、うん、自分がもしなんかそれで結びつけろうと思ったらできるわけや、うん、なんか別にほら何かの大きなこう何どっかの軒先を借りんでいいわけ自分でできる個人が動ける時代だと思うけどね、うんうん、その感じもちろん自己責任の世界やけどね、うん、まあそういう意味では使い方によっては今夢が広がった気がするっちゃけどね、うん、ただだってそうだよね、うん、こういうねこういう仕組みがなかったらさ、うんやっぱもうちょっと言っちゃうんだけど、ね、七夜さんなんてさ、うんうんうん、やっぱりちょっと、町のさ、うん、ちょっとこう大通りに面してちょっと一本入ったところにあってさ、じーっと待っててさ、ね、なんかこっそり来たお客さんに対してさ、ね、事情もありな、終わりとはいえね、こう必要最低限の会話でさ、あ、いやいや、だけどそれでね、うちはどちらかというと、要はなんていうかな。要するにお金が貸せるか貸せないかみたいな話なわけ。それからまあ売るとか、うんまあ、お買い取りも今増えてとか、うん、でもその物とお金の交差点だけじゃなくてさ、うん、要は人としてやけんさ、うん、その人が今ずっと気を切ったら、まあ、愚痴もこぼしんじゃうわけ、うん、だからほらそれで解決せんかもしれんけど、うん、ちょっとほら誰かに話したら楽になったりするやん、うん、そういうので逆に言えばねのお酒は出てこんけど、うん、そのカウンターでねあのお話しするのでちょっと気楽になってうんぬんとかあだけ私ね何か話してお客様がこう笑顔で帰っていきにしたったら、うんうん、よっしゃ今日やったみたいない今日もらあんな世界で、ね、そういう感じなんだね一人を大事にしておるわけよ、うん、でそれは別にこうなんていうかなこっちがこうした方がいいとかしたことじゃなくて、うん、それがもうそういうスタイルになってきておけさ、うん、だけこれがいい人が来るわけよ、ね、ATM じゃない人が来るわけどっちかというと、うん、今さっきのお客さんの接待とかの方が、うん、いわゆるちょっと昔ながらの質屋のさ、うん、まあちょっと発展系なんじゃない？でもやっぱ最近はさ、あのネットでもさ、うん、そういうまあオークションチックにやってるじゃない。でもそれもちゃんとその自分たちがやってることをあらかじめね、うん、その参加する人がさ、見てくれててさ、うん、まあさっきのなんだっけ、黒だっけ。いや、要するに物に関してはさ、うん、その人にとってはあの要するになんていうか、え？でだけね、あの。ディールやったりするわけよ。ほら、うん、それこそこの人もほら、この人釣りが好きやけどさ、ね、ただね、やっぱりあのメーカーなんかことが好きやったり、ね、これやろ。ただほら、この人がさ、一応収入はいいけん、別にいいけど、うん、奥さんに内緒の買い物やったりするやね、うん。で、秘め事なんよ。なるほどね。ただね、これがね、極止めやったりするわけよ。いや、それわかるやこっちが。ね、つまり、あからさまで、品名にね、あからさまに何やって書いてくれるなと。で、このクレームが多いよ。ゲームのほら何々って書いてくるやったら、ね、そこにあの何とか何々って書いてくる向こうから指定してきにしちゃうもん。あ、だけあのそうだ、ね、奥さんに内緒最近あったよね。いや奥さんに内緒っていうのもさ、うん、奥さんもご主人内緒結構増えてるらしくてさ、うん、でもそれやっぱ ね個人の趣味のやつらしいね、うん、それをで東京の方ってさ、うん、自宅で広い家に住んでても、ね、最近さトランクルームが流行っててさ、トランクルームで、うんうん、それもあれ一月さ、うん、1万円とか5000円とか1万円じゃなくて、うん、一月そうもっと高いやつでさ、うん、でトランクルームの一部屋がさ、自分のなんか趣味のさ、うん、そのフィギュアとかあるじゃん、うん、まあ、とかあとあれね、うん、楽器ね、うん、でうちら辺とこの辺でもマンション住まいとかが多いけん、やっぱり月々だいたい5000円ぐらいなんよね、とか一番安いとこ探しても3900円なんよ、うん、ってことは私ここあのレンタルクローゼットって言っちゃうけど、うん、要するにセキュリティもあってちゃんと除湿とかあんなの管理してるから、あそこ炎天下のあそこよりはいいわけ。あ、なるほど、ね、っていうので、うん、今から2週間自分が入院するけん、この大事なテディベアを質入れしにしちゃうとか、このなんとかのほらこうなんかあの何車でからこうほら何リモートコントロールしてこうするやつ、あれラジコンカーみたいなのの本当高いやつ、あんなのも預けんしゃうとか、今それこそねネットで調べたらいくらっていうのが分かるもんやから、私たちもこれいくらつけたらいいとかいなっていうのが困らんでいいわけよ。だから20万とかで売買されようってことはさ、これ10万ぐらい出ます、いやそんなにいいと2万円でいいとって、あの預けときたいだけやけん、たら1600円なわけよ月に、ってことはほら1600円安いとか、うん、っていうので要は保管ね、保管のことが魅力で預けんしゃうし、
そうなんだよね。で、いや、それで。あとバイクだけを預けるような場所もあるよ、今。あの要するにバイクを預けられてる。あれね。あでしかもね。駐輪場ではね、いじられたりするよね、もし。だってほら、部屋の中持っていかれるわけない。だから、いじられたくない人はそこにやっぱ預けちゃう、ね。うん、それは西陣のところにある、藤崎のところにある。うん。うん、だあの偏僻じゃないけど、一応人が住んどっちゃけど、一応あんまり人が関わらんでよくて、貸せるとこ、うん、っていう意味のそこって今からその、ものすごく伸びるわけじゃないけど、うん、余っとうとこがあるんやったらよ。うん。なんだよね。だって人件費かからんじゃん、それ。うん、ただね、どなたとお取引するかっていうのもきれいに取っとかんといかんけん、うん、なんかでもいっぺんさ、あの問題があるものも入れたり新車とかもしたね、遺骨入れたりとかね、え、うん、テレビ見よったらあれ、うん、あんなの管理は管理だよね、うん、あの結局ほら自動引き落としにするっちゃろうけど、それがほら引き落とせなくなった時に連絡取ってどうのとかいう時に、うん、まあどっか一等車の行方知れずっていう時にほら、うん、まあ3ヶ月間だけはお預かりしときますとか、なんかとか、まあ、契約しとくちゃろうね。うん、ただほら、そこは整理せねえかよね、うん。その時に遺骨やら入っとったら勝手に整理できんやね。そんな問題はあるよね。あの、勝手に借りて勝手に何でも入れれるってことは何でも入れてほしいわけよ。でもそんなのさ、昔、正直言ってそんな商売が成り立つのって夢にも思わないよね。やっとけ、物をたくさん持たないようにしようけど、やっぱりみんな、物、好きなものはしっかり持ってほしいわけど、うん、まあ家はコンパクトになっておけん、自分の世界はそこで。そう、自分の世界。自分の世界はそこで。別に家族に隠してるわけじゃないけどね。要するに迷惑をかけないのでするわけよね。ちょっと離れたところで自分の世界に入って、まあ休み半日、ね、うん、そこで過ごす、ね、そこで過ごすよね。うん、だけどもうまるで、なんかな、まあプラモデルとかフィギュアとかも自分で更新したところでも、そこが一つの自分の部屋みたいになったってことよね。あ、トランクルームって、泊まれないだけで、いてみんなってずっと。うんうんうん、うん、まあ部屋みたいな、うんうんうん、okay、 まあそれは都会になればなるほど需要があるよ。そうだね、うん、みんな狭いとこ住んでるから。そう、そう、でやっぱほら別に家の中で別にほら孤立したわけじゃないけど、ちょっと一人の時間って欲しかったりするわけじゃない、うんうん、それが自分の家ではなくてそういうとこやったらね、別にで連絡取れるわけ、うん、確かに、ね、うん、でそんな需要はあるやろね、うん、まあ、商売っていろいろ考え出したら面白いよね。うんうん、いや、世の中の流れにもついていかないし、ね、ちゃんとついていってるし。ついていきよう。ついていきようっていうかさ、そうね、まあ、はっきり言ってね、なんかね、とにかくほら、インターネットっていうのが、こんなポンってきて、どうのこうのっていうのが、まあ、15年前か20年前ぐらいがあって、うん、だけど、うん、機械音痴とか言っとられんかったわけよ。うん、なんかせないかんねえ、だけど、工学部じゃなきゃ、こっち側を組み立てる方とかは、もう絶対無理だと、うん。ね。だけど、ブログって言って、書くことに、書くのは嫌いじゃないけど、なんとかなりそうって。うん、でそれからだんだん喋るんだけど、要は、動画を撮りたいんだけど、どうしたらいいかって言ったら、異業種交流会で、要するにブログのことを要するに商売に結びつけろなんていう研究者の人の IT サポーターさんと結びついて、うん、たらこんなのしたいって言ったら向こうは設定してくれたんで、こういうの私でもできるよ、うん、ね、うん、っていうのでそげんしよううちに YouTube が出てきて、うん、要するにもう私はこれを買った時にはすでにもう自分はしよったっちゃう、うん、だけど YouTuber ではない、うん、YouTuber ってあの YouTube でご飯食べようって、私は下手の横好き YouTuber YouTube から収益、あでね、YouTube でね、収益栄養士とは、うん、もう塾に入っとらんで、塾の講師さん、なんやけど、ほら、うん、絡みがあるやない、やっぱり、うん。じゃなくて、もう自分の自宅で、数1とか、数2、数3とかをずっとホワイトボードで解くやない、うん、だから、無料やない。うん、だけそれを最後まで見てくれたら、ものすごく視聴率が高いということで、うん、YouTube からお金が入ってくるわけ。うんうん、だからね、そういうモデルだもん。だけ月に60万ぐらいそれで稼ぎましょうわけさ、うん、もう自宅にいながらにして、結局ほらこの方程式の解き方ってずっと押し押しゃのの動画が結構上の方でだったりするとね。だからほらそれ人それで別にほらね、気が向いた時にこう解いてよ、勝手に誰かみんな見寄ってくれて月に60万上がりよったら、あれじゃん、踊ってるだけじゃないんだ。その踊ってのキレがいいみたいなさ。いやいやだっけ、まあだけ YouTube ってね、意外と要するに無料だから学生とか
要はあの自分自体がそんなにほらあの CD と、まあ、今だけで CD 買わんじゃんね、うんうん、もうだね、あれで大体聞いてるよね、だけど、まあ要するになんていうの、あのただでそういうものが見れる世界やけんさ、うん、あのなんて言ったらいいとこやな、ものすごく学生が見ようしゃ、視聴率は学生に高いらしい、うんうん、なのでとりあえずあの、まあ、これをずっと続けていけたらさ、うん、なんかが起こ、何か、何か化学変化が起こらんかなと思って、ね、目指せまず1万ね、まず1万本ね、1万、でも1万本って結構大変だ、だって1日1本アップした時に365本やろ大丈夫大丈夫、今もう6000本ある大丈夫そうなの、今300本って言ったらちょっと1万本無理じゃないって言いそうだけど今6000あるんだったらいやなんかこのぐらいちょっと質にこだわろうかなと思うわけよ、うん、でもこだわりだしたらちょっとねほらそこになんか作為的なものが入るけんさ、ちょっとナチュラルなもんでいいかなと、だろ、あじゃあ何 Facebook とか見てくれよと、あとあの一回あれ送ってくれたじゃん写真だとか、あそう、あいいじゃん聞いて、見た見た、うん、ありがとう、いいねはしたことないけど、いやそうね別にあれいいねっていうのとさ、うん、悪いねってのつけるのあのねそうそういやいやあるもう今あそれでもあ今あるとよちゃんとあるとよ、あのね例えばね、あのね例えばほらこれこれにいいねつけろうと思ったら、うん、言おうと見たらほら見てほらほら見て、あそこまであるんだ、普通にいいねやろ、あもうすごくいいねってもう受けたーって、うん、びっくりとほらこれかなほら悲しいねと怒ってるほら、うん、これだからという、あ面白かったです、うん、だけあ この人とこれは笑えんなと思ったら悲しそうとか、あとはわびっくりとかね、ほらすごいね、うん、でもいいねだったね、そうそうそう、いやだけどほらあのこの人が怒っとんした場合はさ、まあ、一緒に怒っ、いいねっていうか反応ね、うん、そうそうそう、だけどこれ見ましたっていう意味でもあるけどね、うん、うん、そんなんでまあとりあえずあのなんかな、誰が何をしてるかがよくわかる、そうだよね、うん、これで一気にやっぱりさ、俺も直接連絡取らないけど、まあやっぱりあの友達になったさメンバーってさ、もうその週その週そいつ何やってたかがさ大体インプットされるんだよね、うん、でこれでね、連絡取らなくても、でこれでね結局こうマイナスな、要するにプラスに考えない人は、うん、結局これを学生のうちにしてて結局ほら、うん、就職が決まったのにとか入学が決まったのに素行が悪いからって言って、その入学が許可が落ちたと降りたとか、うん、落ちたとか、あの就職も内定が取り消されたとか、うん、一時期あったねそういうの、うん、でもそれってさやっぱりいつ誰が見るかわからないからっていうのでちゃんと考えてアップしとかないかんってことじゃない、いやあの逆に俺はいい方を聞いたけど、ね、うん、いいだってこれ活動だけど、 その時は上がってから言えんでもその人の後調べたら、あ日頃こんなことやってるんだっていうので、そうそうそう、私は逆にプラスと思うよ、うん、だけ日頃のほらお友達のやり取りとか見てもほら人となりがきれいに見えるやない、うん、あのだってその面接の時とかさ、あと筆記試験の時とかにさ、うん、発揮できん人もおるやない、その場でこう瞬発力がない人って、うんうん、でも仕事ってずっと長い過程やない、うん、こっちの方がよくない、うん、こっちで人となり見る方が、これでだいぶあれだよ、逆にこれをまあ最近はあれですけど、うん、もうちょっと最初出始めた頃ってまあこれと例えば自分のアピールにこういう運営で僕のブログっていうか僕のフェイスブックで、うんのあの日頃の活動をちょっと見ていただければとかっていうのをでプレ自分を売り込むっていうね、はいはいはい、そうよね、いや私もそう思うと、だけんこの言葉をぐちゃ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 言わんした人はね、もうそこから説得せないかんっていうのはね結構厳しいなと思ったりする、でも結構おんしゃいよ、うん、今だけんねそこに壁があるけん私にしてみればあのあれ有利なんよ、うん、理解してそこまでやるよって言ったらね、だから Facebook ページで私これだけ持っとうわけよ、うん、だからほらこれ貴金属の話しよったり、うん、でこれねこれ今日作ったんだけど、いざという時お役立ち、あの福岡のトイレのある場所っていうのを作ろうと思ってここであるっていうね、でほらこのトイレおしゃれよとか、これとかね、あのなんていうかな、一応ほらね福岡に来た人があの今要するにあれもやるやない、うん、あの外国の人がパッて来たりした時もここにあるっていうのをトイレを教えてあげとったらさ、うんうんうん、いいかなと思って、だけどここやったらスロープもあって、うん、あのいわゆる車椅子の人でも OK よとかで教えてあげとくとさ、これ役に立つじゃん後から、うん、だけほら後から見た人に役に立つページ、うん、っていうのでねこんなことしよったりする、でこれはインスタグラム研究中っていうのは作ったりね、うん、まさにその名の通りだ、そうで、うん、これはブランドバッグの話、うん、でこれはもうお茶だけの話よ、でこれは全然他のに属性時に私だけのこのねもうフリーな時の使える、ね、うんうん、これ時計の話、着物の話、うん、で今春町電柱って作ったもんやけ、うん、春町電柱のねだけで、これは金券の話、あとこれは省エネはね、あのなんていうのあれ震災の時にさ、うん、みんな
節電しようってなったよね、うん、けどうち防犯のために夜の電気を消すっていうのをやっぱりやめたわけです、うん、しきらんかったわけ、ね、ってことは自分で電気を生み出さないかなと思って、うん、ソーラーにしたわけよ、うんうん、太陽光発電、うんうんうん、で太陽光発電で蓄電しない、そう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 、ね、でっていうのの一応その記録、えらいえらい、うん、だけ、うん、要はうちの妹がね帰ってきた時ね、結局東京と関東とねもう全然こっちはもう全然福岡も別の国みたいって怒るように言うけど、どうしてって言ったらもうどこもみんな電気がこうこうとついとってね、うんうん、もうみんな自粛しとうとよって怒るように言うわけ、うん、いやちょっと待ってよ、そんなつもり、特にうちの電気とかはね私も分かっとっちゃうけど、今度は電気を消したためにほらね犯罪が生まれたりとかするけんさ、私はやむなくこれを選んどっちゃうけど、妹が食ってかかったわけ、何も考えてないっつってね、もううわーと思ってさ、だけあじゃあもうね消せんのやったら産もうと思ったわけ、なるほどね、うん、でそれでね作ったんやけどね、うん、だから高級車の車をもし買おうと思ったらさ、うん、それを普通の軽に買っとったらすぐペイできるわけや、うん、100万とか150万とかやったら、うん、やろ、だって自分がものすごく贅沢な車を選ばんのけば、うん、その時にほらもう車高級な車を買ったものってすればもうねそれで済むわけやけどさ、うん、ただ月にだいたいね、これ別にバイデン生活しようと思ったらしないんだけど月にさ、うん、夏は2万ぐらい産むったよね、あそう、こんな寒い時でもあの5000円ぐらいこんな暖房とかしようときもさ、あ平均して1万円ぐらい収入があるよ、もうあれじゃん、シェアやめればいい、いや、それは違う、それは違う、それは違う、電気屋になりましょう、電気屋をそれは違うんだけど、なんかあのいい時にしとっちゃう、そうだ、ね、でしかも業者でせんで個人のうちの上やけ個人でしとけ、個人の分は別に減らしにしゃれんわけよ、ほら初めバーって業者が寄ってからほら今もうそんなしませんって言ってから再三それってやっぱりみんなブーブー言うやない、だけど畑とかをやめてよ、ソーラーにするのは間違いと思う、うんうん、そうだね、あくまでも屋根とかで、じゃあ自分のところの半分ぐらい賄えたらいいかなとかって工場とかさこういう自分たちの住まいの上にねするないけど、で余ったやつはね、そう、うん、っていうのやったらいいけどさ、うん、畑は壊してとか田んぼは壊して今使用者とこの自治体があったりさ、あれはちょっと違うじゃん、そうだね、まあ、あれはでもこれからはもうあれだよ、ちょっと、うん、あのもう競争激しすぎる、ね、うん、そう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 、電気だけじゃもう電気プラスなんかね、うん、あのソフトバンクとかいろいろやってるじゃん、プラス付加価値がないと、うん、ね、外国に行って運命もいいけどさ、もうこれから日本が縮んでいくけんさ、日本を盛り上げることを考えるっていうのもこれからは大事かもしれないね、うんうん、どうやったら盛り上がる、もうだから私たちぐらいの年齢の人たちがやっぱ元気であることやろね、うん、やっぱり生き生きしてからこうなんか夢をこう若者に語れる中年がおらんと、うん、そのなんていうとやっぱりあれじゃない、縮んでいく言葉なんかこうこうこう旅人がまたこうとこうするような感じだったらそれをまでするじゃないですか、老後の年金生活のおじいさんおばあさんがあのただ一生懸命生きてるっていう世の中じゃなくて、うん、もう年金もらってでも何かやってると、うん、とか逆に言えば収入があったら年金が減るとかでもそんななんじゃないんだとかね、うん、いうぐらいなんか生き生きとこうなんか、まね、一生の仕事を見つけ一生このこのなんかなんかなんかつまり稼ぐ業じゃなくてなんかこう夢を見つけてなんかずっとやりようみたいな、だいたい最近サラリーマンでもさ、うん、60とか65で会社リタイアするじゃない、うん、そうするとまあバリバリ会社員でやってた人間もさあの空白急にやることなくなっちゃうとさ、うん、やっぱおかしくなっちゃうっていうので、うん、あのうちのこの間うちの会社で、まあ、そういうふうにならないように、ね、うん、どうやったらいいんだみたいな研修が始まったのね、うん、まあだいたい45かそのぐらいから3年に1回ぐらいさ定期的にやる、もうね、聞いた、俺それ受けた時に面白いなと思ったのはね、真っ先に、うん、ああいう大体リタイアしてある一定期間こう年金もらい始めて、まあ今まで旅行もできなかったからっつって旅行とかいろんなことやっても、うん、持ってもやっぱり1年だった、そうするともう2年目ぐらいからどうしようもなく、でその時に大体みんな走るのが、うん、いわゆる身の回りのそういう地方、うん、いわゆるなんだっけ、なんて言ったのね、あるじゃん、同じ地域のさ、うん、自治会だ、うん、自治会とかさ、うん、そういうさ、うん、集まり、うん、で俺ボランティアで、はいはい、何々の小学生引率してどうしたとかさ、
やなんか、寺小屋みたいなのを開いて、無料で取ってしていただけるとかさ、結局そういうところに大半やっぱみんな流れていくんだって。うんうん、悪いことじゃないね。いや、で、それは僕らのちっちゃい頃だってあったじゃん、そういうのって。で、今問題になってるのは、今度はそういうところにいろんな人が集まってくると、あのね、やっぱ学校と一緒でさ、合う合わない人がいっぱい出てきてさ。で、まあ、じゃあちょっと要するに、ちょっと、煩わしい人間関係も発生するわけ。まあそうだね。まあでもそのぐらいもまあ昔からあるのかなと思ってさ、うんうんうん、老人ホーム行ったってさ、うんうん、やっぱり話せる人と話せない人。これ要はさ、今までその自分が大体こう付き合えるね、学校の仲間もしくは会社も大体同じカラーなわけやない。うん、そう言いながらも、うん、だらそこからまたポーンと外に出たわけやけんさ、うん、そこはやっぱりね、うまくやっていかないかんよね。で、そういうね、やっぱり地域の活動とかになっても、まあやっぱりそういう応募する やりたいって人たちがいっぱい集まってきて、でその中に仲違いして、でも仲良くしたりとかやってやっていくっていうので、でもなんとなく全体うまく回っていくんだってね。で結局人間はそういうところでみんな集まってさ、もうボランティアやった、みんな嬉しかったよかったよかったねっていうだけじゃ結局つまんないな。なるほど。やっぱり目先さ、うん、いやあの人いいなとかあれいいなとかさ、うん、いやあの人やだなとかね、うん、そういう、まあ、人間にするとその課題だよね、うん、何かしらこう自分はなりたくないとかさ、うん、自分に勝とうとかさ、うん、そういう、うん、そのいい意味で刺激がそう課題があるほど、うん、まだ人間は安定して長続きもして、うん、ていうかそういうとこにそういうふうに勝っていう人はいいけどさ、うん、そうじゃない場合、うんきついよね。そうだね。もう思っちゃってね。うん、で喪失感に走って、うん、まあ清原さんじゃないけど、うん、薬物とかなんかとかに手を出すきっかけとかも結構それだったりするんですって。ね、お電話ありがとうございます。春増良純です。